全てが、昔海軍で使ってた、ハンガーになります。大きいハンガーがあります。でここがターミナル、ここはクラスデルタ、管制塔があるターミナルです。セスナ150借りて、ちょっと島を何年かぶりに回ってみようと思います。チェックリスト。
さん、無事にカラエロア空港に戻ってきました。私約12年前にソロフライトをした場所でもあるので、故郷のようにとても懐かしかったです。このセスナ150、私飛ぶの初めてなんですけれども、なかなか思ったよりパワーがあって、セスナ172に近い。いやでもちょっとやっぱり狭いかな、とても楽しかったです。はい、ここは、セスナを借りたフライトスクールです。アランの友達が経営しております。さあ、フライトの T シャツ150のレンタルで157ドル。ホノルルの滞在は今日で終了です。1週間滞在しました。アランのお父さんとお母さんも元気で良かったです。How was your trip? Tiring. We did a lot, but we flew some. We had a good time. Time to go home now. じゃあジョージアへ戻ります。バイバイ。バイバイホノルル。